ます。まもなく駅前、バスが2台入ってきます。まもなく駅前にバスが2台入ってきます。繰り返しお知らせいたします。まもなく駅前に大型のバス2台入ります。駅前の広場、こちらでバスの方向転換を行います。安全のためご利用の代行バスをお待ちのお客様、駅舎の立川行きです。
利用ください。運賃、切符は整理券とともに運賃箱にお入れください。美味しいと思って。次は上足別です。運賃は運賃表示器でお確かめください。
次は終着滝川です。滝川では全てのドアが開きます。運賃、切符は整理券とともに駅係員へお渡しください。終着滝川です。滝川では全てのドアが開きます。運賃、切符は整理券とともに駅係員へお渡しください。お乗り換えのお客様で切符をお持ちでない方は駅窓口で切符をお求めください。なお、お乗り換え時間の少ないお客様は整理券をそのままお持ちになり、乗り換え列車の乗務員にお申し出ください。乗り換え列車の時刻と乗り場は駅ホームの時刻表でお確かめください。どちら様も忘れ物のないようお支度ください。今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。